時間も限られてますので、一つだけ民主党の中川先生にだけちょっとお伺いしたいんですけども、先ほど内田さん、鈴木さんがご指摘になったところ、コミットメントがないとですね、財政健全化に対するコミットメントがないと、その市場はそこについて非常に心配になるということなわけですね。でこれは私もその通りだと思うんです。でそうするともしその何らかの変な突発的な理由でですね、国債長期金利がこう上が金利が上がるというようなこともなきにしもあらずというようなことになるのでですね、まあ、私が思うにはぜひその民主党のマニフェストにですね、何らかのその どこかしらにですね、その財政健全化に関するくだりというか考え方というか目標とまではいかないものですね、書かれることが、国民に対しても説明がつくんじゃないかなと思うんですけれども、そこで一つ質問はですね、もしその長期金利が上がるなんていうようなことにならないようにするということを、マニフェストにまで書かないまでもですね、運営の対応で考えられるとすれば、その政府と日本銀行との関係、これは昨日のこの会議でもちょっと質問させていただいたんですが、ネクスト財務大臣としてですね、政府と日銀との関係をどういうふうにこうお捉えになっておられるかというところをお聞かせいただければと思います。日銀はその独立した形で、いわゆる客観的な国益という分野からですね、政策を作り上げていく、これは尊重をしていきたいと思うんですが、その前提としてさっき その金利の問題あるいは国債の問題についてもですね、あぶんの呼吸の中でちゃんと理解をしながら運営をしてくれているという前提でないとダメだというふうに思うんですよね。で今のところは国債を直接買い入れていくような操作だか、あるいは金利についてはいろんなプレッシャーはありますが、やっぱり長期金利をある程度こうゼロ金利政策あるいは、それぞれこう苦労しながらですね、安定させていくような形で運営を、しているというふうに私は評価をしたいというふうに思います。で問題はそれに甘えちゃダメなんで、それでもう日銀そのものがバランスシートが毀損されてですね、で円に対して その信任というのが崩れちゃったら何にもならないような話でありまして、そこの分は今は完全にボールはこちらに来てるんだと思います。もうさっきご指摘の通り、私たちが財政規律というのをしっかりメッセージ出して、でその手立てを政治のサイドでしていくということだと思います。もう自己不意になりましたので、最後にマニフェスト国民との約束という観点でですね、この財政再建の問題というのを改めて短期間に教えて話していただきたいんですね。つまり多分おっしゃることは特に民主党長川さんの話は非常によく分かるんですね。つまり国民が納得しないとですね、きちんとした協力が得られないと分かるんですが、ただその今の財政の問題っていうのはかなりその異常な状況の中でなんとなく均衡を守っているような状況があってですね、という状況の中でそのなぜそのメッセージが出せないのかっていうのはやっぱり何か考えてもよく分からないんですね。そのメッセージを出すということが何がその国民の問題なのかっていうか、政治の姿勢としてなぜ出せないのかって未だやっぱり分からなかったところがありました。あと谷垣さんの方は万が一ですね、万が一そういうことないと思うんですが、あるかもしれませんけど、政権が変わった場合ですね、今後どういうことになるんですよね。つまりその民主党は予算を出して自民党も対案する予算を出すとかですね、どういうような形でのその競争という形になるんでしょうか。それとももしくは政権が変わったら今度お手並み拝見という形で黙ってるんでしょうか。ただマーケットの状況を見るとですね、そんなゆっくりしたような状況じゃないような感じもしてますので、どういうふうな形、すみません、今選挙争う話なので多分その話はちょっと良くないかもしれませんが、まず今頑張ってほしいんですが、とりあえずどういうふうに考えているのかなということを最後に合わせて聞かせていただいて終わらせて、はい、中川さん、はい、私たちも全くメッセージ出してないということじゃなくて、さっき申し上げた通り
消費税、何よりも税制改正というのはですね、次のステージで確実に、国民に対しては問うていかなければならないと。で、まあ、その今税金の無駄遣いを徹底的になくしていって、それだけでこの国 の、 そのバランスが取れていくかと、そうじゃなくて、やっぱり自然増といいますか、人口構成の中からやっぱ社会保障関係っていうのは大きくこれは膨らんでくるということはもう目に見えてるんだから、そこのところを国民が納得してくれるかどうかって、そこにかかってるんだから、私たちに一遍それやらせてくださいというのが我々のメッセージなんですよ。でさっきも言ったように、それをですねグラフにして、で何年先にはこういうふうになりますよというのはこれまでの方式だったけども、いやもうこんなことじゃなくて、実際に可能かどうかということが本当に問われるような具体的な政策の中で見ていただいて、で動かしていきたい、で財政規律をその中から取っていくということ、そこに力点を置いているということでありまして、ぜひご理解をいただきたいというふうに思います。私たちはマニフェストの中に先ほど申し上げた2020年代初めには債務の GDP 比を引き下げていくとかですね、あるいは今後10年内にプライマリーバランスの黒字化を目指すとと申し上げましたけど、それはやっぱりきちっとマニフェストの中に書き込ませていただきます。それで私はやっぱり先ほどからご指摘がありましたが、小渕政権の時に長銀や日債銀が倒産した時、相当財政出動たくさんありましたが、あの時一時ポーンと国債の長期金利が上がったことがございます。理財局長は中川さんとも同す字は違いますが同姓同名の中川正春さんという理財局長でいらして、その金利が国債金利が急上した、急上、急に上がったっていう報告を私の部屋に見えた時の理財局長の緊張した顔は今でも私は脳裏を去らないところでございます。そういう目から見ておりますと、鳩山さんがこの間の党首討論で今後4年間はやらないんだとか、あるいはこれは基礎 年金の財源にするから20年は議論しなくていいんだという、これは本気かどうか分かりませんが、党首選の時におっしゃったことが非常に私は不安でございます。我々のものもまだ十分具体的ではないかもしれませんが、そのぐらいのことが言えないようではこの出口戦略としては極めて弱いのではないかと私は思います。それから野党になった時にどうするかというお問いかけでしたが、そういうことは一切考えておりませんので、お答えは用意しておりません。想定内でしたじゃあ最後に皆さん毎回やってるんですが、自民党と民主党さんかなり今日一生懸命真剣に語っていただきましたけど、どちらの方が納得説得力があったとか納得したということで、ちょっともう一回聞きたいんですが、今度はじゃあ自民党さんの方から聞きます。自民党さん の、 谷垣先生のお話が説得力があったと思う人は手を挙げていただけますか。はい、で次に中川さんの話が先生のお話が説得力があったという人は手を挙げていただけますか。はい、分かりました。この会場内のことは集計しませんが、多分これが今日の一つのあれだと。ただこれインターネットでもやってますんで、多分別な反応があるかもしれませんので、ひょっとしたら違うかもしれません。でも今日はどうも両先生ありがとうございました。こういうような政策的な議論は本当に日本の民主主義のために必要なので、ぜひ今後も協力してください。どうもありがとうございました。